はいどうも、なおちんです。さあ今日もオクトパストラベラー2やっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はコメントいただきました、ありがとうございます。俺ね、ずっと最強の必殺技は獅子狩りだと思ってたんですよ。竜王の斧の必殺技獅子狩り、あれ2回攻撃で、2回ともカンストするので20万のダメージを与えることができます。でもそれ以上に光の覚える技の方が強いよっていうのを教えてもらいました。ありがとうございます。で、多分、この技なんだろうなっていうのが、これじゃない？暗殺術、致命の牙。ランダムなターゲットに単剣で、4回から8回ダメージを与える。だよね。もしくはこれ、烈火のさみだれ。敵全体に4回から8回のダメージを与える。で、これで、8回が出た時が、20万以上いくんじゃないかな。多分このことを言ってるんだと思うんだけども、ちょっとどれぐらいダメージが出るのか試してみたいと思います。うん。で、装備なんですけども、一応アルピオネのお守りをつけて HP を1にしてあります。うん。まあ、実際のところ進化の銃だと一気火星の爪、あれを2つつけるだけで、獅子狩りはカンストするのよ。でも多分この覚えた技は火力が低かった気がするんだよね。なのでこのアルピオネで底上げしてあげる感じです。はい。まあ、とりあえずどれぐらいダメージ与えれるのかボスに使ってみます。それではこいつで試してみましょう。物理系が全部弱点になってるので、分かりやすいかな。ではまずはこっち、暗殺術致命の牙、こっちからいきますね。8回出れば間違いなく強いと思うんだけども、まあ一発がどれぐらいのダメージになるんでしょう。いきます。どれぐらいいく。36,000、36,000、8回出れば、まあ、29万ぐらいか。まあ、ランダム要素はあるけども、まあ、7回、8回出るならば、獅子狩りよりも強いね。でも、運要素はやっぱ若干あるね。もう一個の方をちょっと試してみましょうか。それでは次に行きましょう。次はこれだね、烈火のさみだれ。まあ、これ全体に当たるので、いやこれダメージ結構あったけどな。まあ、全体攻撃でかなりお得な技だけども、どれぐらいいくんでしょう。これもランダムで4回から8回だからね、一発のダメージによります。どんくらいだ。これでどうする。3万か。で、今の4回か。なるほどね。でも、24万か。うん。獅子狩りよりも全然強いね。8回が出れば。うん。やっぱ7回、8回出るならば、獅子狩りよりも、烈火のさみだれか、致命の牙の方が強そうですね。うん。でも、ランダム要素が結構強いかな。ですね、最強技見つけた。まさかの技だった。これ極刑のガベル、なんとなく入れてるやつだったんだけども、これが断然ダメージ与えれる。びっくりするよ。まあ、これ全体攻撃なんだよね。で、ダメージは3回なんですけども、与えるダメージが段違いに強い。やばいぐらいに強いよ。全然ね、これ使うよりもガベルの方がいいんじゃないの。どれぐらい与えれると思いますか。いきますよ。これすごいから。いきます。すごくない全部カンスト。うん。獅子狩りは、カンスト2発だけども、ガベルは、カンスト3発いく。うん。一発で30万のダメージを与えることができるので、8回ランダムのダメージよりも、いや絶対ガベルがいいよこれ。いやまさかだったな。なんとなく使ってみたら
むちゃくちゃ強かった。うん、しかもこれ全体攻撃ですからね。全体攻撃、これはやばいぞ。はい、ということで戻ってきました。今日はコメントありがとうございます。獅子狩りよりも強い技、確かにいっぱいありますね。で、8回連続で攻撃する暗殺術、致命の牙、そして烈火のさみだれ、強いんだけどもやっぱり結構ランダム要素があるので、俺は断然これが強いかなと思いました。極刑のガベル、うん、まあ弱点攻撃ではあったんだけども、まあカンストを3回与えれるし、敵全体だからね。これが、いや、これ最強技これかもしんない。うん、結構単発にね、単体に4回与えれるとかそういうのはあるんですけども、全体に与えれて、でさらにカンストするダメージを与えれるんで、最強技これだわ。まさかの杖の技、極刑のガベル、うん、俺はこれかなと、思いましたけども、もしかしたら他にあるのかもしれない。いや、なさそうだろうな。うん、まあ、もしもあるようだったらコメントで教えてください。まあ、とにかくこの極刑のガベルやばいぐらい強いです。ぜひ使ってみてください。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。